おはようございます、部長。今日も地味な軽自動車でご出勤ですか？前から思ってたんですけど、部長の車ってクソダサですね。車だけ見ると、俺の方が上司っすね。東大生の新人である寺山から、そう馬鹿にされ、俺は屈辱感でいっぱいだった。さすが高級鳥らしく、真っ赤なスポーツカーでお出ましの寺山は、それを自慢するかのように、俺の軽自動車に目をくれた。部長と言いながらも、所詮は中卒ですもんね。軽自動車にしか乗れないのも納得ですよ。安い給料で、やっと買いましたってか？だっさ。相変わらず、上司に対する口の聞き方がなってないやつだ。俺が無視して立ち去ろうとすると、寺山がぐっと俺の肩を掴んできた。おい、待てよおっさん。人の話ちゃんと聞けや。うるさいやつめ。俺が寺山の手を振り払おうとした瞬間、黒塗りの高級会社が現れ、社長の美人秘書が顔を覗かせた。そして秘書から聞かされた一言によって、寺山の人生は終わりを迎えることとなる。俺の名前は新谷淳。37歳の中堅もいいところの年齢に差し掛かっている。俺が小さい頃に両親が離婚し、それからは母と二人で生きてきた。今とは違い、母子家庭というのは、とにかくお金がなく、十分な支援も受けられなかった。母の話曰く、父はある日を境に家に帰らなくなったらしい。そういうこともあり、俺は父の顔をあまり覚えていない。そんな中、働き詰めで無理をしてきた母が、とうとう倒れてしまった。母が働けなくなると、当然生活は困窮してしまう。当時中学卒業を間近に控えていた俺は、進学を諦め、働かざるを得なくなった。だが、中卒の自分を雇ってくれる仕事はなく、俺は途方に暮れていた。なんで自分ばかりがこんな思いをしなければならないんだ。全く音沙汰なしの父を、何度恨んだことか。それでも生活していく以上、先立つものがないことには、母の治療費も払えない。俺は途方に暮れていた。そんなある日のこと、空腹が限界だった俺は、ある飲食店の前に来ていた。ここは昔ながらの食堂を営んでおり、排気口からは常に香ばしい匂いが漂っていた。ろくなものを口にしていない俺は、少しでも空腹感を満たそうと、毎日必ずここに来る。今日も、いつものように、豚の生姜焼きの匂いを嗅いでいると、おい、君。見ると、見知らぬおじさんが、俺に話しかけてきた。爪楊枝をくわえているところを見ると、食堂から出てきた客だろう。君、一体ここで何をしているんだ？その、俺、腹が減っちゃって。おじさんの優しそうな目元と親しみを感じる体型に思わず気を許した俺は、今までの生い立ちと働き口がなかなか見つからず、こうして漂ってくる匂いで空腹を満たしていることを打ち明けた。そうか、それは苦労したんだね。おじさんは腕を組み、何かを考え込んでいる。実はね、おじさんは会社をやっているんだ。もし君さえ良ければ、うちに来ないかね。え、本当ですか？願ってもいない話だった。こうして、奇妙な出会いを果たしたおじさんの取り計らいにより、俺は中卒ながら大規模な会社に入ることができた。最初は何もわからず、あたふたすることが多かった。特に
社会人としてのビジネスマナーやビジネス用語にはなかなか慣れず、赤っ端を書くこともしょっちゅうだった。それでもがむしゃらに仕事を頑張るうちに人間関係にも慣れ、大きなプロジェクトチームにも下っ端ながらも関わらせてもらうことも増えてきた。仕事の場数を踏んでいく中でそれなりの評価も得られるようになり、後輩と呼べる存在も増えてきた。中卒だからといって卑屈になることなんてない。頑張った分だけ報われることがあることを仕事を通して教えてもらったのだ。そこから俺は数々の関連会社に配属され、その度に昇進を果たし、いよいよ20年ぶりに本社へ戻ってくる運びとなった。こうしてこの度、本社一花形と呼ばれる部署に部長として配属されることになったのだ。さすが花形と呼ばれるだけあって、揃いも揃って高学歴が多い。簡単な自己紹介と挨拶を終えると、早速入社2年目の新人である寺山春雄がニヤニヤと意地悪そうな笑みを浮かべながらやってきた。あの、部長。なんだ？中卒でここに入ってきたって本当ですか？ああ、そうだけど。すると周囲にいた若い社員たちの顔を見ながら、まるで示し合わせたようにうなずいている。それがどうした？いや、部長にとってここはいささか場違いすぎじゃないかなと思って。寺山は笑いをこらえきれないようだ。あの、ご存知かとは思いますけど、ここってとんでもなくレベルの高い頭脳が集結しているようなところですよ。それなのにあなたみたいな中卒レベルの人間が放り込まれるってやばくないですか？これって何かの罰ゲームですよね。そう言ってみんなが声を出して笑い始めた。確かに寺山は東大を卒業したという高学歴の人間だ。だからといって上司に対する物言いにしては失礼やしないか。だがすっかり調子に乗った寺山をはじめ、同じく大卒のエリート社員たちも一緒に俺をバカにしてくる。部長っていろんなところ回されたんでしょ？それって何か問題を起こしたからってことですよね。そんな人がここの部長って、この会社も何考えてるんだか。ほんとな、こいつが上司って恥しかないわ。言われのない暴言を浴びせられ、俺の肝が徐々に冷えていく。こうして波乱の初日が終わり、帰る準備をしていると同じ部署の山本がやってきた。俺の新しい部下だ。お疲れ様です、部長。ああ、山本くん、お疲れ様。どうですか、久しぶりの本社は。カバンを手にした俺は少し座ろうと、パーテーションで区切られた応接セットの椅子に腰掛けた。いやー、引き継ぎの時に耳にしていたけど、ここまでとは思わなかったよ。でもさすが、優秀な社員が集まっているだけあるね。そう言って、苦笑いをした俺の向かい合わせに腰掛けた山本は、うつむき、明らかにトーン下げた声で反論を始めた。その声色はどこか度忌をはらんでいる。あいつらは学歴にカコつけて好き勝手言ってるだけですよ。俺みたいなろくな学歴がない人間はここでは虫けら同然です。そのくせ仕事ができないくせに出世は早いんですよ。あいつらを見てるとコツコツ頑張っているのが馬鹿らしく感じるぐらい。山本も俺と同じく、経済的事情で大学に進学できず、高校卒業後にこの会社にやってきたのだという。彼は4月からこの部署に来たばかりで、しかも寺山とは同学年だ。非常に真面目で、頭の回転も良く、全部署での働きぶりが評価されてここにやってきた。
それはまさに栄転と言ってもいい。確かに頭はいい人たちなのかもしれませんが、人間としては本当にムカつきます。それに、山本が顔を上げて俺を見た。部長のことあんな風に言ってたじゃないですか。学歴は違えど上司ですよ。目上の人に取る態度じゃないですよ。顔中から怒りが湧いてくるのが伝わってくる。確かにそうだね。あんな情けない姿を見せてしまって申し訳ない。俺は頭を下げた。次の日のことだった。おい山本、寺山が不機嫌そうに声を上げている。何か？お前がコピーした資料なんかおかしいんだけど。どこがですか？すると寺山はホチキス止めされたところを指差しながら、ほら、ここ重なっているところがずれてるだろうが。ずれたと言ってもよく見てわかるかどうかの部分だ。しかもホチキス止めの作業はすべて複合機がやってくれている。別にそこまでずれてるように見えませんけど。だが寺山はさらにつついてくる。そういうところがあるから低学歴って困るんだよ。頭使う仕事は俺らがやってやってるんだからさ。せめてこういうバカでもできる仕事はちゃんとやってくれないと、ね。そう言って寺山はエリート社員たちと共に意地悪そうに笑っている。山本は悔しそうにうつむいてばかりだ。俺は助け舟を出すべく彼らに割って入った。おい、何を騒いでいるんだ。別に、低学歴は低学歴らしくちゃんと頑張れよってアドバイスしただけですけど。俺からしたらいじめているようにしか見えなかったけどな。すると寺山は不機嫌な態度で、ああそうか、部長さんも大した学歴じゃないから山本をかばうんですね。俺たちのことばかり悪者扱いするわけだ。いいんですか？そんなことしたらあんたのことパワハラで訴えてやってもいいんですよ。そう言って手に持っていたスマホを俺に向ける。だっさ、行こうぜ、バカが映るわ。ケラケラと笑いながらその場を去る寺山たち。うつむいている山本を見ると目に涙をためていた。山本、俺を信じて聞いてくれるか？俺は山本にだけこっそりとあることを打ち明けた。そう、ある秘密を。本社に来て3ヶ月が経った。俺はいつものように軽自動車で出勤した。この車は初めて自分の給料で買った記念の車。いわば相棒だ。ハンドルが手に馴染んでいて小回りが利き、気に入っている。今日も愛車を敷地内の駐車スペースに停め、会社に向かおうとしたその時。部長！横から俺を呼ぶ声がする。思わず首をひねると、真っ赤なスポーツカーから寺山が得意げに微笑んでいる。おはようございます、部長。前から思ってたんですけど、部長の車ってクソダサですね。車だけ見ると俺の方が上司っすね。相変わらず上司に対する口の利き方がなっていないやつだ。車をロックし、さっさと社屋に向かおうとするが。あれ？もしかして悔しいとか？そりゃあそうですよね。部長と言いながらも所詮安月給ですしね。そのボロい車もやっと買ったんでしょ？貧乏くさ。そうか？意外とこの車使えるんだ。じゃあな。
俺は寺内をあしらい急ごうとしたが、彼はそんな俺の態度が気に入らなかったのか、俺の肩を強くつかみ大声で罵ってきた。おい、話は終わってないんだよ。お前、コネで入社したんだってな。コネ？何の話だ？いかにも頭の悪い人間がやりそうだもんな。やっぱり中卒ってプライドがないんだよな。寺山は笑いながら俺を見下ろす。やることが乞食なんだよ。どうせ姑息な方法で社長に近づいたんだろ。何？俺は中卒なんですって泣き落としでもしたの？そう言って寺山は高笑いしている。次々と出てくる暴言に我慢していた怒りがすでに限界だった。俺は握り拳を強く握りながら反論しようとしたその時だ。部長ではなくて社長、何されてるんですか？俺たちの前に黒塗りの高級会社が現れ、助手席から社長秘書が顔を覗かせている。社長、また間違えましたね。社長がお乗りになるのはこちらの車です。秘書はしかめっ面浮かべながら高級会社を指さした。うん、まあ、あの車の方が落ち着くものでね。気づいたら慣れてる方に乗ってしまった。俺は頭をかきながら弁明する。その横で寺内は目を丸くし、何か言おうと口を開くも、お願いですから、今度は二度とご自分で運転などなさらないでください。何かあったら、私が現社長に怒られます。そう言って、美貌の秘書は呆れ顔だ。それは申し訳ない。俺はまるで叱られた子供のように背中を丸くした。だが、寺内はそんな俺に割って入ってきた。ちょっとちょっと、何言ってるんですか？こいつただの中卒ですよ。社長なわけないじゃないですか。だが、秘書は意にも介さず、淡々と。現社長の意向ですので。は？嘘だろ？この中卒が社長？寺山は秘書から塩対応されたことも手伝って、明らかに納得のいかない表情をしている。寺山の態度はエレベーターに乗り込んでからも、変わらないどころか、さらに俺に絡んできた。あんたが社長って何かの冗談だよな。どう考えたっておかしいだろ。そう言いながら、エレベーターを降りた寺山は、俺と共に部署があるオフィスへと歩き出す。そろそろ頃合いか。寺山くん、急で悪いんだけど、会議室に来てくれるか？寺山は、けげんそうな表情を浮かべたまま、俺についてきた。会議室で寺山と対峙して、俺は、社長から次期社長の任を受けたことを説明した。時は、俺が生活に困窮していた頃に遡る。あの時、食堂の排気口の前にいた俺に声をかけてきたのは、今の社長だった。彼は取引先と商談をした帰りに、偶然あの店に立ち寄ったのだという。あの出会いがなかったら、今頃俺と母は路頭に迷っていたに違いない。そんな命の恩人とも言える社長からの指名に、俺は大変光栄な気持ちでいる一方、まだまだ未熟な自分に務まるのかという不安は拭えなかった。考えさせてほしいという申し出をした俺に対し、社長は社長修行を命じた。そうして十数年にわたって各関連会社を転々とし、数えきれない部下や同僚たちと共に汗を流してきたのだ。社長修行とはいえ、いろんなところを回らせてもらったのは自分にとって良かったと思ってる。
社会はいろんな特性や個性を持ち合わせた人間たちの集まりでできていることを肌で感じられたからね。会議室のテーブルを前に向かい合わせに座った俺は、寺山を前に自分のこれまでのことを話した。確かに俺は学がない人間だ。だからこそ君たちのような優秀な人間と共に働かせてもらえることを光栄に思ってた。だがこれだけははっきり言わせてもらう。寺山の目が一層鋭くなった。この部署で一番仕事ができているのはエリートだけではない。むしろそう呼ばれていない人たちだよ。おい！寺山は噛みつく勢いで椅子から立ち上がった。寺山くんたちもそれなりに努力はしているのだろう。だがそれは誰もが一緒だ。確かにいい大学を卒業したということは誇るべきことだ。でもそれはゴールじゃない。今まで頑張ってきたことを糧にしてさらに努力を続けていくということが社会を渡り歩いていく上で大事なことだと俺は思うよ。だが寺山は負けじと噛みついてくる。なるほど、部長のお話なさってることよーくわかりました。部長って綺麗事しか言えない人なんですね。どういうことだ？まあ確かに学歴が全てじゃないとは言いますけど、それって俺たちからしたら負け惜しみにしか聞こえないんですよ。結局社会って高学歴のエリートたちで構成されているようなものじゃないですか。先輩たちもよく言ってますよ。俺たちがいるからこの会社は箔がついてるんだぞって。ということは俺は会社に入った時点でこの会社に貢献してるも同然ってことですよね。そう言って寺山は腕を前に組み、ドヤ顔を見せてきた。とうとう堪忍袋の尾が切れた。俺は劇場をはらんだ声色で一気にまくし立てた。お前、自分が何を言っているのか分かってるのか？お前たちが会社に貢献してるって？笑わせるんじゃない。俺が何も知らないとでも思ってるのか？同僚が必死になって勝ち取った案件を横取りしたり、徹夜明けで仕上げた成果物をさも自分たちがやったかのように装ったりしていることが会社に貢献しているってことなのか？何をおっしゃっているんですか？俺がそんなことをした証拠でも？寺山も負けじと反論を返す。あると言ったらどうする？俺の鋭い眼光に寺山は一瞬たじろいだ。心の内の動揺をごまかそうと。もしかしてあいつらの話を信用しているんですか？特に山本は要注意ですよ。あいつはああ見えてもほらばかり吹いてますよ。ちょっと入社年数が上だからって偉そうにしてる。マジムカつきますよ。ムカついたのならそれを相手に言えば済む話だろう。だからといって仕事の妨害をしていい理由にはならない。そうして俺は気持ちを落ち着かせるべく深呼吸を一回した。かねてからこの部署から上がってくる報告書の内容があまりにも不自然なところが多いという声が多く寄せられていてね。俺はその理由を探るべく今回戻ってきたんだ。寺山の表情がこわばっている。君は俺のことを何も言い返せない気弱な上司だと思っているかもしれないけど、内心は腹渡が煮えくり返る思いだったよ。しかも目の前で部下たちがひどい目に遭っているのを知りながら何もできない自分が不甲斐なかった。でもここまでしないと君たちはなかなかボロを出してくれないと思ってね。なんせ優秀な人たちが集まっているわけだから。何を言って。だが俺を無能な上司だと勘違いしてくれたおかげで
この部署に根付いていた諸悪の根源を突き止めることができたんだ。先ほど連絡があってね、課長がすべて吐いたそうだよ。え？もちろん、君の名前もバッチリ出てきたよ。でも、俺は何も、俺は関係ないんだ。あれは課長が言ってきて俺は仕方なく、そうだ、俺は悪くないんだ。悪いのは課長だ。そう言って、寺山はしらを切ろうとするも、口元はひどく歪んでいる。悪いなあ、寺山。今から社長にその報告をすることになっている。覚悟するんだな。あ、そうそう。そうやって自分がやってきたことを相手になすりつける行為。お前たちの言葉を借りて言ってやる。最高にダサいぞ。俺は震える寺山の肩に手を置いて会議室を出て行った。寺山はもう言い逃れができないと思ったのか、がっくりとうなだれている。おい、俺たちにも内示が出てるぞ。え、これって。会社の玄関前がやたらと騒がしい。俺、今度は係長に昇進？おい、今度あいつが本部に来るってよ。嬉しそうな声色で囃し立てているのは、エリート大卒の社員の陰に埋もれていたその他の社員たち。山本も思わぬ展開に目を丸くしながらも、その顔は嬉しさでいっぱいだった。部長！お疲れ様。どうだ？驚いただろう。あの、俺たちは大した学歴もないのになぜ？私はここに来て君たちの頑張りを常に見てきてね。なんとかチャンスを与えてあげたいと常々思っていた。そこで社長直々に掛け合ったんだ。よかったな。彼らの間にどよめきが走る。山本が一歩前に出た。部長、ありがとうございます。そうして彼らは頭を深く下げた。別に俺は大したことはやっていないよ。君たちが一生懸命努力した結果だ。来るべくしてきたチャンスをちゃんと捕まえることができたゆえの結果なんだよ。そこで俺は咳払いをして、もちろんこれで満足することなく、会社のさらなる発展のために力を尽くしてほしいと思っている。俺の願いはそれだけだ。はい。山本は俺の耳元でこっそりと言った。俺、部長が次期社長候補だってこと黙ってましたからね。そうそう、山本には俺が次期社長候補で部署の様子を調べていることを打ち明けていた。そうでなければ山本が潰れてしまいそうだったからだ。俺、部長に一生ついていきます。お、楽しみにしてるぞ。俺たちは固い握手を交わした。こうして栄転や昇進に喜ぶ社員がいる一方で、寺山をはじめとしたエリート社員たちは、数々の悪行が次々と明るみに出たことにより、大半が左遷を余儀なくされた。それまで高学歴であることをいいことに、大口を叩いてきた彼らも、自分たちが左遷されると知るや、顔面蒼白となり、俺のところへすり寄ってきた。部長。なんだ？すると、一人の社員がいきなり土下座のような体勢になり。あの、今まですみませんでした。部長にあんなことを言ってしまって、俺、すごい後悔してます。だから、お願いします。何でもするんで、左遷だけは勘弁してください。すると、他の社員も次々と土下座の体勢を取り始めた。左遷なんて親に知られたらなんて言われるか。俺、婚約中なんです。経歴に傷がついたら間違いなく破談です。お願いします。ここにいさせてください。
みんなうろたえた声で必死にすがりついている。俺は腕を組み、しばし目を閉じた。その様子に何か策を考えてくれていると思ったらしく、彼らの表情が少しずつ明るくなってくる。俺は一言。悪いな。俺はろくでもない上司だから、君たちの処分を覆すだけの立場にはないんだよ。そう言って、かすかな笑みを浮かべながら、俺はその場を立ち去った。その後の彼らがどうなったかは、ご想像通りだ。慣れない業務に雑用。彼らが今までやってこなかった大変で地味な作業に追われているそうだ。これで自分たちがどれだけ理不尽なことをしていたのか分かってくれるといいのだが。唯一、寺山だけは本部に残留できることとなったが、今まで散々馬鹿にしてきた山本が上司となったことで、プライドがズタズタになったようだ。会社に何日か来なくなったと思ったら、そのうち会社を退社してしまった。そして、今日は会社の株主総会の日。本日をもって、社長は一切の会社経営から辞することになっている。次期社長は一体誰が就任するのか。それは株主のみならず、経済界でも大きな話題となっていた。長らくお世話になりました。それでは、これより、次期社長となる人間をご紹介いたします。今まさに、俺の名前が呼ばれようとしている。俺は、生まれて初めて、ジップから名前を呼ばれたのだ。今回の不祥事に関する最終報告をすべく、社長を訪ねた時のことだった。一通りの報告を終え、それではと、社長室を後にしようとする俺を突然呼び止めた。実は、君に謝らなければならないことがある。そうして彼は、自分が父親であることと、俺と母を見捨ててしまったことに対して、額を床にこすりつけんばかりの謝罪をしてきたのだ。開いた口が塞がらないとは、こういうことを言うのか。だが、俺は不思議と、嫌悪感が湧かなかった。社長、いや、父は言う。当時は会社を立ち上げたばかりで、家庭を顧みることがなかった。特に君には大変な苦労をかけてしまった。それでも父は俺たちのことが気がかりで、時折隠れて様子を見守っていたらしい。あの日もそうだった。高校進学を諦め、仕事もままならない状況に追い込んでしまったという負い目を感じていたあまり、偶然通りがかったという体で声をかけたのだという。俺を社長に推したのもそういう理由ですか？父はしきりに顔を横に振った。確かに最初は息子可愛さに入社させてしまったということはあるかもしれない。だが、社長になったのはお前自身の努力によるものだ。そうして彼は窓の外へ目を向けた。社長というのはね、金勘定だけではうまくやっていけないんだ。結局人望がすべてだよ。私はそのことに最近になってようやく気づいた。お前なら人の痛みや苦労を誰よりも知っている。きっと私の後を立派に継いでくれると信じているよ。そう言って、父は屈託のない笑顔を浮かべた。その笑顔は、俺の記憶の奥底に眠っていた父親の面影そのものだった。母さん、もういい？ちょっと待って。今日は、家族三人、水入らずで、父行きつけの割烹料理のお店に行くのだ。俺にすべてを告白した後、俺が間を取り持つ形で、父と母は再会することができた。最初はなかなかわだかまりが解けず、会話もぎこちなかったけれど、少しずつ昔の話や出会った頃の思い出話が出るようになっていき、今では俺の知らないところで二人きりで出かけることもあるらしい。
息子である俺としては嬉しい限りだ。社会に出る中で、どうしても学歴で人となりを判断されてしまうことは否定できない。だからといって、学歴の低い人を見下したり、差別するということはあってはならないことだと思う。社会で渡り歩いていく中で、一番大事なことは人間性だ。俺は改めて社長として襟を正しつつ、そのことを心に刻みながら、父から受け継いだ会社と社員たちを守っていきたい。